猫の鳴き声。昨年の春のこと。ある日、友達の家に泊まった。夜中になんとなく目が覚めたんだよ。タバコを吸いたくなったから。タバコを吸いにベランダから外に出てみると、猫の鳴き声が聞こえてきた。そこは3階だったため、猫ってこの高さまで入り込めんのかな？それとも、隣の家でこっそり飼ってんのかな？など考えながら、ふと隣に目をやると、隣のベランダの仕切りの隙間から、女がこちらを見ながら、にゃーにゃーと声を出していた。